ケンシこんにちは、ケンシです。今日はですね、ちょっと、もうすぐバイトで、ちょっともう、家出ないといけないので、こちらのエアコン消したいと思います。はい、これですね、リモコン。ちょっと今暖房ついてるんですけど、もう外出ていくので、消します。じゃあ行きますよ。はい、ということで、エアコン消しました。すごい、ボタン一つで消えたので、便利やんなと思いました。じゃあ、皆さんもぜひ、エアコン消してみてください。じゃあ、